したことじゃないでしょう。みんな一人なんだと思ってしまえば、バンバンのことは傷つかなくて済むでしょう。だからもういいよ、謝らなくていいよ、新しい道に進みなよ。大阪から来ました、ひらがな3文字でスミレと言います。今日はこの路上ライブをしに、今日と明日2日間名古屋に出てきました。3曲入り1000円のサードシングル CD とオリジナルマフラータオル2000円と、大阪東京でのワンマンライブ、12月のワンマンライブのチケットが3000円で持ってきてますので、この仕組みやってた方、この後一言声かけてゲットしていただけたらなと思います。よろしくお願いします。ではオリジナル曲を1曲歌ってちょっとだけ休憩しようと思います。全国いろんな場所で路上ライブをしたり、あと野外ライブとかインフラライブとかいろんなところでイベントに出演させていただいたり、毎日生配信をしたり、ライブハウスなどで歌を歌ったり、ラジオをやったりとかいろんなことをしてるんですけども、いろんなところで出会ってくれた方が本当にたくさんいて、また名古屋に来れるのも応援してくれる方がいたから出会って、こうやって活動してて出会った全ての人にありがとうの気持ちを込めて作った For You という曲があるので、その曲を歌おうと思います。立ち止まる時もあるけど、
した指の中で辛いこともたくさんあったけど、あの日がなければ今の私はここにいない。ありがとう、あの日を忘れることはなかった。今は直接伝えないけど、この歌があなたの元へ届きますように。歌うよ、出会いたいの覚悟はした言葉、一つ一つを胸にしまって、これからもずっと同じ夢見る一緒へと歌い続けたくよ。CD、 そしてワンマンのチケット、そしてスウェーデンの路上ライブに10回来てもらったら、公式 LINE のお友達になって、路上ライブに10回来てもらったらライブハウスでのライブを無料でご招待してるんですけど、ポイントの配布もしますので、ぜひこの後声かけてください。では少し休憩します。聞いてくださった方ありがとうございました。以上、スウェーデンでした。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。それならこれ、あの後での配信でおい、おい、アイスじゃ聞くない。形状ついてって、パンパンで、尻立ちそうな感じになってて、すげえもん。